晴れの輪ですけども、周辺の商店街では近年、客足の減少や老朽化といった課題を抱えています。新たなにぎわい創出の拠点として期待がかかる中、周辺の声を聞いてきました。晴れの輪内に出店する店舗の一つ、メルシーライフオーガニックスは、集客の一助になればと意気込みます。この創造劇場の周辺が、今後も表町の集客または活性に寄与する場所になる。で、それの一員を我々が担えたらなと。周辺ではグランドオープンに合わせて50年前に建てた店舗をリニューアルしたという店も。晴れの輪さんのグランドオープンに合わせて、はい、南側から北側の電車通りまで見えてしまうような状態になっている商店街なので、なんとか地元のみんなで頑張ってまた活気を戻していきたいなと思ってます。商店街にある創業98年の店からは、人が増えることがこの商店街には今までは難しいというか、お店も減ってきている中でやっぱりああいうものができるっていうのが非常に期待するところではあります。その商店街には早速オープンを心待ちにしていた人の姿が。オペラとかちょっと行ったことないんで、まあ、すごいな、行ってみたいなと思って笑ってきました。先週の土日とかその前の土日とかでもそこ出店がバーッと出て、あの活気づいてきてるなっていう実感あったんで、はい、僕も10月あのコンサート見に行く予定があるんで楽しみです。天満屋岡山店ではオープンを記念し新しいメニューも誕生しました。岡山県産の黒毛和牛やキニラなどを使った晴れの国御膳、1日20食限定で提供されます。ついにグランドオープンを迎えた岡山芸術創造劇場晴れの輪、新たなにぎわい創出の拠点として期待がかかります。